だね。今、なんて。じゃあ、ご活躍お願いします。美味しそう。2000円するんだね。これはギャルよ。水炊き買った方がよかったかもね。だしの味が分からんけど。いいよ、分かる分かる。めっちゃうまくない？この肉がめっちゃうまい。はい、ありがとうございます。
あー、最高。最高。最高ですよ。最高だよ。あーあー、最高。おいでおいで。ご飯あげるよ、ご飯あげるよ。ご飯あげるからおいで。いつも iPhone でも撮ろう。オッケー。あー、やばい。ああ、いっぱい来た。やばいですよ。来ましたよ。わあ、もさもさ。こんにちは。みんな元気？ちょっと風邪わー、でかい。あー、すごいね。こんにちは。おお、じゃ後ろ見て、後ろやばいよ。おいでおいで。後ろすごい。あー、ミキかわいい。わあ、ね、ぐちゃぐちゃだね。こんにちは。こんにちは。じゃあ、どうしますか。ほら、来たよ。皆さん、ご飯持ってきました。こんにちは。贅沢だよな。みんな出しカップが欲しい。キノコでもなかなかあげられんのに。あ、みんなこっちがいい。金の出しカップパーティー。金の出しカップパーティーする。する。ちょっと待ってよ。何がひどい子がおるね。ね、やっぱり年だな。はいはいはい、食べる人。あ、いっぱいついた。できた。有奶變線嘅。かわいい。こっち向いて。ね。
やったじゃん。羨ましい。食べ方下手なんじゃない？君めいちゃんみたいやな。本当だ。ね、美らしい。めいちゃんみたいやな。可愛いよ。また後で来るよ。何回収した？廃屋ゾーン行ってみる。こっちかな？やばいね。やばかったね。すごい。それでいいじゃん。斜めっとね。もう行けないのか。ちょっと。
て見て。ちょっとヘッド。もうないかな。出ようね。まだ欲しいの？なんか木に猫が生えたみたいだね。失礼します。君さっきの子やん。さっきの子、あ、これまたさっきの子や。だよね。メディファスは丸ごと寄付する。そうだね。あと、開けてないチューブ。じゃあそろそろ降りてもらおうで。よいしょ。喧嘩せんの。喧嘩せんの。もう全部あげた？今何時？まあ見て。もう行っとこうかな。そう、向こう行こうか。バイバイ。バイバイ。さすが猫。あ、そうみたいな。お座り OK？ やんまだちっちゃいね、意外と。返事系？うん。ちょっとあれも触ろう。はい。返事して。ゴロゴロ言っとる。あ、お返事したじゃん。はい。ご飯食べた？ご飯しっかり食べた？ご飯しっかり食べたかね？ガラーンってガラーンってガラーンじゃあね、バイバイ。バイバイ。バイバイ。
ぱい入っとるね。満足。実は